バッテンです。高2でわかる旧帝大入試数学解説ということで、こちらの動画シリーズでは単元を終えた高1とか高2の方々がフラッとチャレンジできて、なかなか普段の演習では身につかないような初めての問題をどう考えるかっていう思考力の部分と、あとは計算の工夫とかですね、実際に試験で解く上で必要になるものを解説することを趣旨としています。今日はこちらの大阪大学2020年文系第2問の問題を扱います。問題文読み上げます。円周を3等分する点を時計回りに ABC と置く。点 Q は A から出発し ABC を以下のように移動する。1個のサイコロを投げて1の目が出た場合は時計回りに隣の点に移動し、2の目が出た場合は反時計回りに隣の点に移動し、その他の目が出た場合には移動しない。サイコロを N 回投げた後に Q が A に位置する確率を PN とする。以下の問いに答えよ。括弧1、P2 を求めよ。括弧2、PN たす1を PN を用いて表せ。括弧3、PN を求めよう。今日はこちらの問題を扱っていきます。まだ、ご自身で考えられてない方はですね、ここで動画を止めていただいて、答えを出してみてから解説の方に進んでみてください。まあ、確率全化式っていう、確率とあと全化式が絡んだ、まあ、入試数学では品質のテーマがあるんですけれども、まあ、そのテーマの中で、直球ど真ん中ストライクぐらいのですね、標準的な問題かなと思います。演習にもとてもいい問題だと思うので、ぜひですね、自分で考えてみてください。では、解説始めていきます。確率全化式、何が難しいかっていうと、N とか、N プラス1回目のなんか確率を求めないといけないんですよね。で、直接 N 回目の確率とかが求められるときっていうのはいいんですけど、なかなかそうはいかないと。で、例えば、イメージできるような、じゃんけんして3回目に決着がつくとか、5回目まであいこが続くとか、そういうイメージできる数だったらいいんですけど、N 回目の確率とかってなかなか直接計算することが難しかったりすると。でその時に、N 回目の状況と、N プラス1回目の状況の、この移り変わり、この間に何が起こるかっていうのを、式にしてあげると、全化式が立つと。で確率についての全化式を立てて、この N 回目の確率っていうのを求めていくっていうのが確率全化式のコンセプトなんですけれども、やっぱりどうしても N とか N プラス1回目ってなんか頭がバグりますよね。ですので、状況をつかむ。何が起きてるのかっていう状況をつかむのがとても大事になってきます。でこれはやっぱりですね、絵を描いたり図を描いたりすると考えやすくなります。でこれを描いてあげて、N から N たす1回目で何が起きてるかっていうのを考えてあげると。で、あとは、まあ、これは、どんな問題にも通用する話なんですけど、まあ、具体的に日本語で考えてあげるっていうことですね。これが大事になってきます。まあ、これは、解説を進めていくにつれて、見えてくるかなと思います。で、まあ、この問題解いた後にですね、確率全化式の類題、まあ、似たような問題を自分の両問演習シリーズでも扱っているので、46問目とか47問目をぜひ復習してもらえると、理解が深まるかなと思います。ではまず今回の問題の設定ですね。何が起きているのかっていうのを絵で説明します。ABC っていうのがこういう3点、まあ、同一円周上にあるよと。まあ、あんまり円っていうのは今回そんな大事な設定ではないんですけど、最初 A にいるよと。で、A にいて1の目が出ると、まあ、つまり6分の1ですね、確率。そうすると時計回りに1個進むと。で、時計回りっていうのはもう皆さんご存知だと思いますけど、時計の針が進む方向ですね。ですので、こっちに1個進むと。なので、A にいたら B に移るし、B にいたら C に移るよと。それが、1の目が出た場合。で、2の目が出た場合は逆で、反時計回りですね。時計の針と逆の方向に1個進むよと。これが、2の目が出た時の状況ですね。まあ、スゴロクで言うと、なんか1の目が出ると1個先に進んで、2の目が出ると1個戻っちゃうみたいな、そういうイメージです。で3から6の目が出たときはめちゃくちゃ退屈で、もうその場にいるんですね。何も動かないと。ポケモンで言うと、まあ、コイキングの跳ねるみたいな状況ですね。そこでぼーっとしていると。こういう設定です。で、括弧1で求められているのは P2 の確率を求めようと。じゃあ P2 って何を指しているのかっていうのを、まず日本語で考えてあげます。で、P2 っていうのは、PN っていうのが N 回目に A にいる確率なんで、P2 っていうのは2回目投げた後に A にいる確率。じゃあ、どういうパターンがあり得るのかっていうのを考えてあげます。そうすると、最初 A にいるんですよね。で、1回目、
B に行くか C に行くか A に居続けるかっていう3つがあるんですけど、その次、2回目には A に戻ってくるっていう。で、これは1回投げた後にどこにいるにせよ A に戻ってこれますよね。つまり A から B に行っても2の目が出れば A に戻ってきますし、 A から C に行ってても1の目が出れば時計回りで1個進んで A に戻ると。で、3から6が2回出れば A から A にいて A にいてっていう、もう2回ぼーっとしているような状況ですね。で、この3パターンがありますね。なのでそれぞれ確率を計算してあげて回答を進めていきます。まず1つ目、これは A が出て B に行って A に戻ってくるパターンですね。つまり時計回りに行って反時計回りに戻ってくると。え、なので1回目は1の目が出ないといけないですね。時計回りに進む。で、その後2の目を出して1個戻ってくると。なので6分の 1×6 分の1で36分の1っていう結構珍しいケースになるんですね。まあ、っていうのもやっぱり1とか2をピンポイントで出すのはやっぱり難しいんで、それをこう2回ですね、ドンピシャでやって36分の1と。で、2つ目、これは A に行って C に行って A ですね。なので最初半時計回りに行って、すいません、これ2の目ですね。で、その後時計回りに進む、1の目を出して時計回りに戻ってくるという確率。なのでこれも一緒で6分の 1×6 分の1で36分の1。で、3つ目は2回ともそこでステイと。なので3から6が2回出ればいいんで、6分の 4×6 分の4で9分の4。これがずっと A に居続ける確率ですね。で、これらは廃反な事象、まあ、これ言葉を知らない方はですね、ぜひオケディクで確認していただきたいんですが、2つが同時に起こることがないよと。この1と2と3っていうのはどれか起きるとどれかが起きない、そういう時は確率を足し合わせることができて、求める確率は2分の1と求まります。まあ、ベン図で言うとこう3つが離れているような感じですね。で、どれかが起こればいいんで、確率っていうのは足し合わせて2分の1っていう、まあ、綺麗な確率になります。まあ、これは余談なんですけど、2分の1ってすごい綺麗な確率で、特別な理由があるのかなっていうのを考えてみたんですけど、まあ、自分は思いつかなかったので、なんかもしですね、もっと簡単に2分の1になる理由が分かった方はですね、ぜひコメント欄にいただけると嬉しいです。結構こういう結論が綺麗になった時ってもっと楽に考える方法があったりするんですよね。で、今回もあるのかなっていう、そういう話でした。では括弧の2ですね、これがいわゆる前科式を立式していくっていう話になります。で、先ほどからも何回も出てきてますけど、 N 回目と N たす1回目の関係に着目して考えていきます。で、この時に状況がどうやって推移するか、これを絵で整理してあげるととても考えやすくなります。で、具体的には N 回投げた時に A か B か C にいるんですよね。必ずこの3パターンですと。で、A にいる確率は PN で、 B と C はまだわかんないんで、とりあえず B に位置する確率を QN と置いておきます。 N 回投げた時に B に位置する確率ですね。で、そうすると余事象から C に位置する確率っていうのは 1-PN-QN と求められます。で、 N たす1回、その1つ後ですね、その時にこれも A か B か C に必ずいるんですけど、その確率っていうのは N を N たす1に変えてあげた、これらになりますよと。で、今回求めたいのはこの PN たす1、これをこの PN を使って表したいんで、どうなればこの N たす1回投げた時に A にいるかっていうのを考えます。そうすると N 回投げた時に A にいたら、そこから A に居続ける確率というのは6分の4ですよね。3から6が出ればいいと。で、 N 回投げた時に B にいる、1個手前の時に B にいると。そしたらその次に A にいる確率っていうのは反時計回りに1個進むんで2が出ればいいですね。なので6分の1の確率で A に戻ってきます。で、 N 回投げた時に C にいると、時計回りに1個進めば次 A に行くんで、これ1の目が出ればいいですね。なので確率6分の1。そうするとこの PN たす1っていう N たす1回投げた時に A にいる確率が計算できて、それは1個手前で A にいる確率かけるこの6分の4、3から6が出る確率ですね、プラス B にいる確率 QN かける2の目が出る確率、プラス C にいる確率、1個手前で C にいる確率かける
1の目が出る確率。で、これ足し合わせる。まあ、これは、括弧1と同様で、排反な事象なので足し合わせて、Pn たす1が求まります。今、口にしていたことを式にするとこちらですね。n 回目の確率から、その次に何が出るかっていう確率をかけたものを足し合わせていくようなイメージです。これ計算すると、Qn が消えるんですね。まあ、これはラッキーと。もし、ここで Qn が消えなかったりすると、これについてもですね、個数図を考えてあげたりして、もう一個、Pn と Qn の関係式出してあげて、連立全化式の形で解いたりします。まあ、そうすると少し処理が複雑にはなったりします。ですが、今回は Qn は消えて、Pn の式がもう出てきます。なので、これが答えですね。で、これは少し発展的な話になるんですが、実は、Qn っていう、n 回目が終わった時点で、b にいる確率っていうのは、文字置かなくても実は OK なんですね。なぜかっていうと、今回、最初 A にいますよね。で、右に進む確率と左に進む確率。これって、等確率ですよね。どっちも6分の1。なので実は、これ対称性からですね、まあ、便利な言葉なんですけど、対称性から、点 Q が B と C にいる確率って、実は等しいんですね。これ何回目でも等しいです。1回目だともちろん6分の1、6分の1で等しいですが、1回終わった時点でいる確率が等しければ、その次に B と C にいる確率も実は等しくなっていきます。まあ、厳密にはこれ数学的機能法で証明できるんですけど、あらすじだけ言うと、N 回目に B にいる確率と C にいる確率が等しいとすると、N プラス1回目に B にいる確率、C にいる確率っていうのも必ず等しくなります。それは、時計回り、半時計回りに進む確率が一緒だからなんですね。で、まあ、それ使ってあげると、B と C にいる確率っていうのは、A にいる確率が Pn なんで、1-Pn。つまりこれ、B か C にいる確率。これを半分にしてあげると、それぞれの確率になります。なので、Qn って置いたんですけど、Qn は実は2分の 1×1-Pn と、このケースだと求められます。こういうのに気づけるようになると、どんどん、問題を解くスピードっていうのは上がっていくかなと思います。はい。では、カッコ3です。カッコ3はおまけですね。カッコ2ができたら、今回全化式自体も二交換全化式っていうシンプルな形なので、それを解けば OK です。で、二交換全化式なんだっけっていう方はですね、受けてみていただくか、自分の両問演習シリーズだと第37問目で扱っているので、ここで基礎を確認してみてください。特性方程式っていう、この α の式、をよく使うんですけど、これ解くと3分の1っていうですね、数が出てきます。で、これ何が嬉しいかっていうと、これを使うと全化式が、こういう風にですね、等比数列の形に変形できるよと。この式から、この数列ですね、Pn-3 分の1っていうのが等比数列になると。で、P1 が必要になるんで、P1 計算すると、日本語にすると、1回目が終わった時点で、A にいる確率と。それは、サイコロが、3から6が出ればいいですよね。で、そのまま、コイキング状態になっているのが P1。なので、6分の4ですね。そうすると、この数列の初項が分かって、6分の4-3分の1。で、3分の1。で、公比が2分の1なんで、一般項。この数列の一般項は、初項かける公比の N-1 乗。なので、こちら。で、Pn が求まりますと。で、全化式は、答え出た時に代入チェックができるんで、これはぜひですね、やる癖をつけておくと、精神衛生上いいかなと思います。で、P1、今求めましたね。これ3分の2なんですね。で、ここに N イコール1代入したときに、3分の2になるかと。これ代入してみると、3分の1たす3分の1で、3分の2になりますね。OK。で、P2、N に2を代入すると、3分の1かけ2分の1、プラス3分の1。で、2分の1になっていて、括弧1で求めた P2 と一致するよと。ですので、まあ、OK そうだなっていう。まあ、100%OK ではないですけど、あってそうかなっていう安心ができます。はい。まあ、とてもシンプルな問題なんですけど、確率全化式ってとてもよく出るんで、まあ、ここでですね、その考え方の部分ですね、状況をどうやって、まあ、整理するか。まあ、絵で描くと整理しやすいよっていう話と、あとは、まあ、数式で与えられていても、それを日本語に翻訳する力っていうのを、この演習を通じて、意識してもらえたらいいかなと思います。では、お疲れ様でした。今日もありがとうございました。